これまた違う人形ですね。これは、はい、イノシシのフォワードです。フォワード、はい、こちらも豚のピンキーと同じように台形の枠に、足をつけるような構造で、顔もピンキーと豚と同じで三角形をベースにして作りました。でもちょっと豚と違うのは牙がついてたりとか、あと耳もちょっと硬いイメージでつけたりとか、あと背中のこの山とかですね。この木の枠だけ、木の枠って言っていいかわかんないんですけど、はい、木の枠だけだけど、はい、こうキャラクターが見えてくるんですね。そうですね、ちょっといろいろ図鑑とか見ながら、動物の構造を見ながら作りました。はい、ありがとうございます。はい、こちらは鹿のロックです。ロック、はい、はい、ちょっと、はい、鹿はやっぱり足がスラッとしていて、首が長くて顔が小さくてっていうイメージだったので、それをちょっと表現してみました。ロック大きいですね。はい、やっぱりスリムな体型で、あ、かっこいい感じなんですね。かっこいい、そうですね、ちょっとかっこいいキャラクターだったので、それをイメージしました。はい、ありがとうございます。こちらはファビラスさんです。あ、なんかこうちょっと異質な感じなんですか。そうですね、ちょっと一番派手な人形なんですけど、こちらは犬なんですが、台本ではコリーと書いてあったんですけれども、ちょっとこう名前がファビラスだったんで、それをイメージしてゴージャスな耳とか尻尾とか、あと足先も結構動くキャラクターなので、動きが映えるようにフリンジをつけました。ああ、なんか、はい、本当にあれですね、枠でもこうキャラクター立ってくるんですね。そうですね、結構犬が今回キャラクターで多いんですけども、この人はちょっとスラッとしたスタイルで作ってみました。はい、あ、どうもありがとうございました。はい。